あ、フリーランスの横田です。よろしくお願いいたします。宮内庁の退出と記者会見についてお尋ねします。先日、フリーランス記者を記者会見に出席させる予定はあるのかと宮内庁総務課報道室に質問したところ、本庁の記者会見及び発表は天皇皇后両陛下をはじめ皇族方のお世話をするという立場から皇族方の日々のご活動やご様子を紹介するものであり、他の中央省庁において行われているような行政施策などの公表や説明を内容とする記者会見及び発表とは性格を異にするものでと考えておりますという意味不明なものでした。この質問は9月4日に政府に提出された署名の中に入っているものであり、国民の要望でもあります。宮内庁の答えは皇室を敬愛する国民を無視し、むしろ天皇制や皇室なんて必要ないという人たちの声を助長させるものとなっています。国民が皇室を敬愛し続けるためにもこうした態度は改めるべきだと思いますが、政府としての見解をお聞かせください。記者会見の在り方については各省庁がそれぞれの責任において判断し対応しているものと承知しています。お尋ねの宮内庁の会見の在り方についても宮内庁の責任において判断し対応しているものと承知しております。その上で申し上げますと、宮内庁においては皇室のご活動や皇室の文化などへの国民の理解を広げるため本年4月に広報室を設置するなどして広報の充実に取り組んでいるものと承知しています。あ、関連です。すみません、関連記者会見についての関連なんですけれども、おととい木原元副長官の本妻の、元夫で不審死した安尾種雄さんの遺族が刑事告訴状を警視庁塚署に提出しました。木原さんは内閣を外れましたが、逆に今だからこそ記者会見を行い疑念を感じている国民に向けて警察への介入はなかったという彼の主張を説明することができるのではないかと思います。最近細田衆院議長の会見の在り方が問題になりましたが、国民からの負託を受けている国会議員の説明責任や説明する義務という意識が薄れているように感じます。現状をどのように受け止めていらっしゃいますか。個々の国会議員の会見等について政府の立場でコメントすることは差し控えたいと思います。